どうもおはようございます。中野敦です。それでは動画を撮りたいと思います。他の宝くじでこのスタイルをした場合どうなるかお話ししたいと思います。今、ロト6とロト7、2口だけ予想し続けとんねんけど、だいたい平均して10回に1回当選してる確率。だからまあ、いい方かな。外れの回数は圧倒的に多いねんけど、でも、10回に1回は当選が来てるから、まあ、ロト6、ひどい時は20回後に当選が来たけど、でも平均したら10回に1回だから、まあまあ頑張ってる方かなとは思う。他の宝くじだったらどうなるかを話したいと思います。まずジャンボ宝くじ。ジャンボ宝くじを2枚、それも継続して買い続け、けても、まっとうは当たると思う。継続したら。ただ、その上の3000円。3000円は絶対に無理だと思う。まっとうは当てることはできると思うけど、買い続けたら。でも3000円は無理じゃないかな。たった2枚で継続して買っても。だからその点考えてもやっぱりロトより難しい。続いてトトとビッグ。トトとビッグは数字が多いからな。13個から14個ぐらいあると思うねんけど、2口、買い続けて10回に1回当選するのはまず不可能。ロトは10回に1回当選してるけど平均で。トトとビッグは本当に半分一致すんのも難しいから、前やってたからわかるけど、半分一致すんのも大変。だから、そうやな、たった二口だと、10回どころか50回、100回やったとしても、全うすら当選できないと思う。それぐらい難しい。だから、ロトより、僕ははるかに難しいと思ってる、トトやビッグは。数字が多いっていうのがやっぱりな。続いて、ナンバーズやビンゴ5か。ナンバーズやビンゴ5は、トトやビッグ、ジャンボに比べたらまだ当たりやすいかなとは思う。それでも50回、100回、やり続けて、当たんのが多分1回とか2回とか、それぐらい。それぐらいの確率にはなると思うけど、トトやビッグは50回、100回やったとしても、多分1回も当選できないと思うから、2口でやるとしたら。でも、ナンバーズやビンゴ5は、50回、100回やったら1回か2回ぐらいは当たるんちゃうかな。徹底的に研究したら。だから、トトやビッグよりは当たりやすいとは思う。ナンバーズやビンゴ5は。続いて、ミニロト。ミニロトは、まあ、ロトの中では一番難しい。当選すんのが一番難しいねんけど、ただ、トトやビッグ、ジャンボに比べたら、はるかに当たりやすい。ロトの中では一番難しいけど、ジャンボ、トト、ビッグと比べたら、圧倒的に当たりやすい。だいたい、多分、40回、50回継続してやったら、1回ぐらいは当選できるんちゃうかな。トトやビッグはほんまに50回、100回やっても、一回も当選できないと思うから、たった二口やったら。だから、そうやな。ミニロトの方が当たりやすい。30回、40回、50回に一回ぐらいの確率やもんな。まあ、ナンバーズやビンゴ5よりも当たりやすいか、ミニロトは。ミニロトは。ただ、ロトやロト7、
ロト6やロト7よりはやっぱり難しい。ロト6やロト7は10回に1回当選してる感じやから、やっぱり他の宝くじと比べたら圧倒的に僕は相性がいい。まあ、外れの回数は多いねんけど、でも他の宝くじでこのやり方したら本当に当選できないから。さっきも言ったけど、トトビッグジャンボ、やったとしても、50回、100回やったとしても、当選はできないと思うし、ナンバーズやビンゴ5でやったとしても、1回当選できるかどうか、やし、それから考えたら、ロトは圧倒的に当たりやすい。10回に1回当選来てるような感じだから、ロト6は、そやな、そこまで得意じゃないねんけど、でも徹底的に研究したおかげで、まあ、まっとうやけど、60回ぐらいやって5回は当選してるから、他の宝くじに比べたらやっぱり可能性はあるんかなとは思う。ロト6やロト7ははるかに。まあ、高額当選は難しいねんけど、でも、他の宝くじに比べたら、ロトは当選しやすい宝くじ、研究さえしたら、当選しやすい宝くじやとは僕は思う。トトビッグジャンボ、そのあたりだったら、ほんまに、100回勝っても1回も当たらんっていうのが普通やから、ロトはもう5回当選してるもんな。まだ100回やってないけど。だから、やっぱり圧倒的に当選しやすいんかなとは思うな。だから僕は、ロト6とロト7やっとんねんけど、ロト6とか確かに難しいけど、当選は少なからずしてるから、だから継続してやるけど、まあ、外れの回数はもう多いのは仕方がない。そこはもう諦めてる。理想を言ったらコンスタントに当選したい。4、5回に1回は当選したいけど、やっぱり2口だとなかなか難しい。よっぽど数学ができる人とか、その運がいい人じゃないとなかなかコンスタントには当選できない。もうそこは仕方がない。でも、10回に1回ぐらいは当選できてるから、やっぱり、まだ、そうやな、継続はできる。トトやビッグとかだと、もう継続はできないな。多分、そうやな、全うすら当選できないもんな。全然難易度が違う。数字も多いし。だから、トトやビッグはせえへんねんけど、よく CM とかしてるけど、絶対に当たらないから買わんけど。そやな、高額当選目指すんだったらやっぱりロト6、ロト7やな、僕は。まだ可能性があるから。特にロト6は、今は難しいねんけど、少し前は結構わかりやすい数字並びだったから、だから、その簡単な数字並びが来たら一等の可能性はある。まあ少し工夫する必要はあるけど、それさえしたら一等は絶対にいける。結構自信持ってる。継続さえしたら一等はいける。しかも一等の額もでかいもんな、キャリーオーバーの時は。キャリーオーバーなくても一等は額でかいから、ロト6のキャリーオーバーしてる時ぐらいの額ぐらいにはなるもんな。だからそうやな。やっぱり、ロト7は一番魅力がある、僕的には。宝くじの中だったら、一番魅力あるんがロト7かな。次にロト6。この二つがやっぱり
一番、やりがいというか、その魅力がある。トトやビッグは、あんまり魅力はない。ビッグは確かに高額やねんけど、でも絶対に当たらないって思ってるから、僕は。だからやらないし、魅力も感じない。とりあえず、ロト6、ロト7、僕はこのやり方で1等絶対に取りたいと思います。絶対にいけると思う。当選してる人はいるもんな。この前は該当なしやったけど、何回かに1回は必ず1等当選してるから、そりゃ何年も1等の当選者がいなかったらわかるねんけど、何回かに1回は1等の当選者出てるから不可能ではないと思う。僕はいけると思うな。だから継続してやって、絶対に1等当選したいと思います。応援していただけたらありがたいです。よかったらチャンネル登録お願いします。ご視聴いただきありがとうございました。